どうも、あきです。ペナント実況をやっていきましょう。さあ、では今回は3年目5月1日からやっていきたいと思います。そしてですね、ただいま平均高評価数が1000超えで、このペナント実況毎日投稿という企画をやっております。ペナントの動画をもっとたくさん見たいよという方は、ぜひとも高評価、チャンネル登録していってください。さあ、ではやっていきましょう。現在2位スタートということで、かなりいいスタートが切れていると思いますので、引き続き頑張っていきましょう。ということで、今回まずですね、ベストオーダーの変更から行っていきたいと思います。今回もう変更してあるんですが、変更したポイントがこちら。はい、指名打者ですね。今後右ピッチャーの場合はこの白村選手、そして左ピッチャーの場合は谷口選手、こちらでやっていきたいと思います。まあ、昨今の指名打者でいうと、この野村選手、そして清宮選手、さらにはドラフトを昨年ですね、2位ぐらいで取った柴崎選手というところで、まあ、みんな同じタイプの若手でミートが低くてパワーが高いという選手を使っていたんですが、まあ、この柴崎は昨年そこそこのホームラン数を打ったんですが、まあ、みんな1割近い打率ということで、ちょっと率を重視していこうということで、まあ、もうちょっとミート力があるこの2人に任せていきたいなと思っています。まあ、白村選手も谷口選手も将来的にレギュラーで使いたいなと思っていたので、まあ、このタイミングでちょっと使用してみるというところですね。で、野村選手一旦2軍に落としまして、ちょっと成績が良くなかったので2軍に落としまして、その代わりに1軍に入ってきたのがこちら、はい、新垣ですね。新垣ではなく新垣というキャッチャーでございます。今年かなりドラフト下位で獲得したんですが、もともと能力が良くてですね、守備適性も上がってきて、まあ、3番手の捕手かつ、まあ、代打ですよね。はい、普通に代打で一番強いかもしれないということで、これも代打起用で、ここで守備起用みたいな感じでやっておきましょう。で、この2人が、まあ、スーパーユーティリティ何でもやるよという形になってくるかなと思います。まさかのまさか新垣が普通に強いっていう、いやー、なんか何をとっても悪くないという能力で素晴らしいなというところですね。はい、こちらのオーダーで戦っていきましょう。ということで、まずは1試合いきましょうか。はい、一応選手登録も変えておりまして、もうすでに変わっていますと。まあ、西川選手絶不調で誰か入れるかっていうところなんですけれども、そうですね、ここはそのままでいきましょうか。よし、まあ、そうですね。あとはもうこの指名打者のところは調子いい人を出すっていうのもありなので、例えば今杉谷選手、阿部選手あたりが調子良ければ、そっちを出しても全然いいと思います。はい、まあ、完全なレギュラーという形ではなく、指名打者の枠で、まあ、1枠競ってもらうというような形でやっていければいいなと思います。いきましょう。さあ、ということで、いやー、でもね、かなりいいチームになってきました。もともとの日ハムの良さを生かしつつも、まあ、ドラフトで取った選手がうまく絡んできて、まあ、かなりいいチームになってきたなというところですね。ちなみに高卒ルーキーがですね、かなりいいピッチングをしています。防御率3点前半ぐらいだったので、まあ、非常にいいなというところですね。久我が4点後半ぐらいでした。はい、まあ、ただ到底打高なのでマイナス1ぐらいで考えればいいので、そう考えると高卒ルーキーが2点台ぐらいの活躍をしてくれているというね、非常に素晴らしい現状でございます。はい、さあ、ということで楽天岸投手だったのかな、負けちゃいましたね。はい、ではなく負けてしまいましたが、楽天も強いと、てか楽天が1位ですね。はい、坂本選手、浅村選手の二遊間という怪物的二遊間を誇っているのはこの、東北楽天ゴールデンイーグルスという球団でございます。はい、おお、新垣いいですね。早速代打で出ています。で、何でも屋の杉谷選手が守備につくと、まあ、あれかな、負けている状態だったので打力の高い杉谷選手になったんでしょう。まあ、勝っていればおそらく川村になるということで、はい、強いなー。3番4番やばいなー。これオコエ選手も非常に育ってましたし、田中和樹選手も星の数めっちゃすごかったですもんね。はい、お、新垣捕手リード上がった。新垣向田より強いな。多分新垣が何年か後には正捕手になりそうなんですが、ただエアーズもかなり良くて、これ見てください。はい、あと7年ぐらい能力が落ちないということで、今総力 B にしていまして、この後まあ捕手リードを A まで持っていって、ロマンあるな、強いな、補給も A まで持っていきたいですね。はい、てか補給スローイング S まで持っていきたいですね、肩 S なんで。これ強いな。さあ、エアーズを新垣が抜く日が来ればなんか嬉しいですね、そういう意味では。はい、お、今日はめちゃめちゃ調子いいですが、まあ、指名打者のところだけ見て、まあ、調子いい人、じゃあ新垣行きましょうか。一回指名打者、はい、新垣指名打者行ってみましょう。まあ、8番なので本当にもう
好きな選手をどんどん出していくという形でいいかなと思っています。さあナイス、さあ新垣打ってるかな、楽天に勝てるのはでかいっすよ。お、新垣打ってます、素晴らしい。3の1デッドボールも1個もらっていると。で河村の守備固め、はい。さあプロ初安打です。いや新垣ね、全然そんな回だったのに、そんなめちゃめちゃ期待して取ったというよりは、まあなんかいい選手だったらいいなぐらいの気持ちで取ってみたんですけど、はい。もう床田選手結構能力高い、まあまあいいトレード行うんですよねコンピューターって。なのでオフにこちらから申し込むトレードは禁止しているんですが、申し込まれるのは OK なので、まあ、トレードぜひ申し込んでほしいなというところはありますね、はい。さあもう絶不調でわざわざ指名打者にする必要はないので、本当に調子いいところ新垣いきましょう。新垣推しです最近。てか新垣本当に DH で使ってもいいな。ただ今守備面やっぱりキャッチャーで上げているので、もう保守リードただ C になりましたね。うん、バッティング上げていいんだったら指名打者で使いますけど、やっぱキャッチャーは守備からまずね正捕手目指すなら育てようということで、はい。でたまには向田も使おう、なぜなら向田も保守リード B、 あとはまあ疲労のこともあるので疲労溜まっていくと思うので、そういった意味でも、どんどん、調子いい選手は使っていっていいと思います。エアーズより保守リードは高いと。さあいいリードをしての勝利、これ日本一あるぞ、頑張りましょう、はい。新垣打ってますね、いや新垣いいですね。いやー新垣なー、どうしようかな、新垣使っていこうかな。ただパワーがそんなに高いわけではないので、パワーは新垣選手は D51 か、まあとなると白村選手の方がやっぱり強いかなと思うんですけど、はい。まあ、ただ今調子がいいので、ちょっとこの選手登録ここはすぐ変わるんで、ここだけ今指名打者にしておこうかななんて思います。 OK、 調子いいうちはこれでいってもらいましょうということで、ちょっと進めつつもいきます。さあ、おー、いいねいいねいいね、勝ってるけど楽天が強いですね。めちゃめちゃ勝ってるのに全然楽天とゲーム差が縮まらないということで、楽天が強すぎるですね、はい。さあということでドラフト選手、今調査していたのがこの古久保ですね、小久保かもしれないんですが、はい。まあこれだったら取らないかな、同じようなタイプの選手がたくさんいるので、そうですね、今調査したいっていう感じの選手はもうこれでいないかな。まあ高校生浅間ショート、高校生なのでここだけちょっと調査してもいいかな。これ終わったらまた発掘しましょうというところで、はい。そして育成ペナントということで、育成をねたくさん見ていきますと、でもう一ついい点がありまして、これ多分動画で紹介してなかったと思うんですが、今抑え投手のケールですね、助っ人覚醒というものを起こしまして、こちらもこれからまだまだ能力が上がりますと、31歳なんですが、30、まあ、というか40近くまでおそらくいいピッチャーでいてくれるんじゃなかろうかということで、まあ、ケールはしっかりと成績も残してくれますし、はい、非常にいいピッチャーだなと。今この2チャムが調子いいのはセットアッパー、そして抑えがかなり、防御率0点台ということで、まあ、活躍してくれているというところで、引っ張っていってくれてるのかなと思います。白石素晴らしい、で久我、はい、うわ白石めっちゃいい、高卒ルーキーですからね、ドライチ素晴らしい。でここはまあ保守リードみんな上げてもらって、で逆境誰が取っている、タミヤ、なんでタミヤにしたんだろう、覚えていないですが、で中田翔選手はチャンス上げてます、もう打点稼いでくれれば全てよしということで、ただ今年は3割ここまで打っているということで非常に素晴らしいですね。で横尾選手なんですが、ちょっと守備適性上げます、はい。ミートパワーも上げたいんですけど、ミートパワーあんまもう上がらないんですよこの通り、なので守備適性ちょっと一気にサード上げたいと思います。で阿部選手これで、お、代打ついた、 OK、 さあ阿部選手代打ついたので、続いて逆境も取りたいところではあるんですが、というのもこれで代打逆境とかをみんな持っていれば、あれですね、試合終盤負けていればこの選手を代打に出してくれれば一発あるよというところで、期待していきたいなと思っております、はい。さあということで、もう清宮選手、柴崎選手、野村選手を育てて、まあ、5年後っすね。だから野村選手も強い、能力覚醒、能力覚醒ってどういうあれで起こって、どういうあれなんだろうっていうのはあるんですけど、はい。うわ、野村選手、清宮選手はやばいですね。ここが、まあ、1年差か。はい。まあ、互いにね、競い合ってほしいなというところです。
で西川選手ミート永遠になって阿部を覚えさせようかな。西川選手もめっちゃ強いよ、近藤選手もめっちゃ強いよというところで、近藤選手も流し打ちあたりを覚えさせても面白いのかなと思っています。はい、さあ太田大志選手も盗塁 B になりました。でここ2人、白村選手と谷口選手も代打を今つけています。まあ、やっぱでも谷口選手が強いですね。谷口選手は太田大志選手が来年から能力落ち始めるんで、まあ、2年後ぐらいに太田大志選手を上回ってくれればというふうに考えています。万波選手ね、万波選手もいずれ一軍に上げましょう。はい、今年ちょっとチャンスを伺ってほしいなと思っています。さあそんな感じです、いきましょう。いや楽天といい勝負、てか楽天と、あーなるほどね、ちょうどソフトバンクとの間か、いやてかやばいな、ちょっと負けが続いてます。はい、やっぱり疲労がね続くとこう怪我も出てきますし、あのいろんな選手を使っていくっていうところで、あのそこからが真の勝負になるかなと思うんで、ただ今年は一軍メンバーなんか固定されてるっぽいな、あんま怪我してない。まあそうっすよね、去年は怪我が多すぎてちょっと、チームが状態が悪かったので、そういった意味では素晴らしい。西川選手このミート力でマジか、やっぱ阿部を覚えさせよう、ミート永遠になったので、はい、まあ、守備面もちょっと上げたいですけどね。あ、1、2番が今年ちょっと調子悪めですね。太田大志選手身長盗塁でもついてるのか、もっと盗塁してもいいんですが、近藤選手もちょっと調子悪めなんですが、まあ中田翔選手がいつもより調子いいと、まあ横尾選手2割5分打ってくれれば OK でしょう。エアス、まあこんな感じか。はい、おお、渡辺選手がもうちょっと期待したいところではあります。はい、ミート D になればまた変わってくるかな。白村選手、まあまあじゃないですか、2割7分1連まあ DH なのでもうちょい打ってほしいっていうのはありますけど、ちょっと他も見てみますね。向田はまあ2番と捕手でたまに出る。で、新垣は代打と、やっぱ打ってるな、新垣いいね。急にキザルみたいな喋り方になりましたが、杉谷選手がそして結構打率を残していますし、杉谷選手って結構試合出るんですよね。で、河村はまあ守備固め、兼ダイソー。石井和成選手はダイソー。はい、谷口選手はまあいろいろ使っているということで、まあでもやっぱ白村選手は一発もあるので、盗塁もできてますし、白村選手、使っていこうかなと引き続きいうところですね。ピッチャーの方、ちなみに中継ぎ陣は久保投手投げてないだと。中継ぎこんなにいらない疑惑もあるんですが、もう野手のベンチも足りているので逆に入れるところもないんですよね。あ、違うか、いろいろ落ちたんだな。ちょっと堀投手が今年悪いな。堀投手、西村投手が悪いというところで、これ多分怪我じゃなくて調子が悪ければ落とすという設定にしているので、まあ、それでコンピューターもこう回してくれているのかなというところですね。白石やばくないですか、白石やばいよ。いや白石ロマンですね。いやドライチ青木も欲しかったんですけど、白石ってよかったですね。はい、ということでいろいろ見て、さあ西村投手が、あ、シュート回転克服しようか。シュート回転ってなんか怖いイメージがあるので、まあ、ここが治ればまた星も300に近づいて、いいピッチャーになってくるんじゃないかなと思われますので、はい、シュート回転を克服しましょう。でいろいろみんな覚えていて、柿木投手、さあ柿木投手も期待してるピッチャーですからね。球速をもうちょっと上げてもいいのかなというふうに思います。 OK、 さあエアーズ早く総力 B になってねと。さあ捕手陣はもう育成でかなりみんな強くなってきたというところで、さあ横尾選手のサード守備しっかり上げていく。そうだな、阿部選手ちょっと待てよ、チャンスがすぐ上がりそうな気がするので先にチャンスを上げてもいいかなと思うんですけど、まあ一回逆境から覚えて、いや先にチャンスを覚えさせよう。はい、そうします。渡辺選手はパワーも上げていきたいんですけど、ちょっとオール D にまずしたいなと思っています。スローイング上げて、はい、疲労回復上げて、そこからもうひたすらそうですね上げていくという形にしましょう。というかセカンドでスローイング43怖いな、先にこっち上げます。バッティングは代打がベンチにいろいろいるし、セカンド守れる人多いんで、いい場面はもうどんどんこれで代打出していってもらうという形にしましょう。さあということで西川選手に阿部比どうでしょう。で近藤選手は SS になったら流し打ちを取ります。さあ谷口選手代打をついて、これでよし。代打って多分強いと思うんですよ、代打につけたら、今更なんですけど。はい、さあ
岸里選手、これで走塁系終わって盗塁も上げたいんですけど、今盗塁結構コーチがもうパンパンで3人覚えていて、まあ最高のダイソーにするというところで言うと、まあやっぱり積極盗塁積極走塁というところはね、とってもいいのかなと思っています。はい、万波選手盗塁 A になったらロマンでしょう。盗塁 A のパワー A、 肩 A、 走力 A、 そんな感じのロマン選手にします。万波選手はめっちゃロマンある選手にします。大型っていう感じですね、いわゆるにしたいなと思っています。さあそんなところでいいかな。いろいろとこう綺麗に上げつつもやっているんですが、はい、わてか待てよ、奥村も強くなってきたな。来年は奥村指名打者スタメンもあるぞ。これいろいろ育ってますよ。白村選手とかも今スタメン取ってますけど、ちょっと真剣に頑張っていかないと、これ最後の一枠いい争いになってますね。はい、ということでさっきのショート、そんなかな。でもまあ高卒なのでまあまあいい気がするけど、そこまでではある気がしますので、やっぱり今年はこの高橋ですね。はい、ドラ1は現状高橋というところが、注目ポイントになるかなと思っています。さあではまた進めていきます。今回まあ前半戦終了までは行きたいというところですね。で半月に1回練習をいろいろと見ていくといい感じになります。リーグ結果表示したらちょっとよくわからなくなる。はい、ということで、練習見ていきましょう。さあマルティネス投手も何か覚えてるので、一発はねみんなつくんですよね。疲労回復、お、能力覚醒してる。 B まで上げようかな。69ってなんか中途半端で気持ち悪い。はい、こういうのを個人的に上げたい派ですね。でもうここがね、宮西投手が何も上がんないんですよ。まあ牽制ぐらいは取れるか。あ、球持ち取れるんだ。じゃあ球持ち取ろう。あ、球持ちって今コーチが違うな。球持ちコーチ教えるのうまいわけじゃないもんな今。素晴らしい。さあこの土橋ですね、土橋ではなく土橋もスタミナ A になれば期待できると。よし、エアーズ総力 B というロマンキャッチャーになった。でここからは保守リードまずは一気に上げます。ちょっと対左ミートも E は持っていきたいですけどね。でもミート上がんないんで、もうここは捨ててキャッチャーなので打力は捨てて保守リード、そしてキャッチャー適正上げていきます。あ、中田翔選手チャンス結構上がってる、素晴らしいぞ。さあそこチャンス、おお、もうちょいでチャンス上がる。はい、三振克服もまあまあまあ進んではいますね。阿部日は、ああ、まあこの進み具合だと悪くないかなというところで、さあ白村選手にも代打がつきました。で白村選手は完全な DH で考えているので、逆境は今人数的に覚えさせられなくて、そうだな、白村選手足も速いんでね、足めっちゃ上がるんだな。これで足上げようか。はい、走れる長打もいけるというような OPS 高めの選手にできれば嬉しいかなと思います。でこれコナミさんにぜひお願いしたのが、新たに見つけた選手というところをね、どの選手か分かるようにしてほしいなというところがあります。はい、現在20丸は気になるな。どの選手か分かんないんだよ見つけたのが。ただまあ結局こうパッと目について、お、強いと思うかどうか。お、いたいたいた、強いな。これはやばい、あ、これはやばい、あ、これ強すぎる。社会人ですけどやばい。これサード横尾選手よりよっぽど強いぞ。これ調査しましょう。おー、高橋、そして、牧谷、牧谷どっちか分かりませんが、すごい選手がまたまたピックアップされているなという感じですかね。はい、ちょっと阿部選手のチャンスがすぐ上がりそうなので1週間で止めます。さあ、うわー、楽天強い。前回のペナント実況の時はロッテが大正義になりましたけど、まあ楽天がちょっと今回やばそうですね。はい、さあ有原投手も、何かしら球持ちか何か取ったのかな、取れて、そうですね、奪三振いきましょう。素晴らしいと思います。奪三振つけば、
さあ保守リード A になってくるとまたね変わってくるので期待しています。で OK チャンスアップ終わり、逆境行きたいんですけど、逆境を教えている、じゃあ阿部選手、そうだな、うん、阿部選手はまあそうですね、守備総合にしようかな、守備固めとしても非常にいいので、はい、とりあえずそんなところも上げていこうかなと思います。でそうだ、野村選手降格を今つけてます。アーチスト降格はめっちゃロマンあるなということでやってみたんですが、いかがでしょう。はい、さあ近藤選手 SS になってねと早く、いや奥村も強いよ、これはねかなりいい感じになってきたなというところですね。でまあこういうことがあるのであればちょっとキャッチャー変えていこうと、いろんな選手、さあここでちょっと万波選手1軍上げてみます。萩村選手打ってないな、ちょっと万波選手を今ここで指名打者で使ってみます。はい、思い切った作戦です。あー、萩村選手打ってないか、新垣はちなみに新垣の打率やいかにというところで、うわ新垣使うか、新垣使っていきますか、これうーん、谷口選手267、まあ、ちょっと一回ここは万波選手にして怪我治ったら新垣ありますね、これいや新垣あるな、いやまさか新垣がこんな強いとは、なんか嬉しい誤算っすよね、ある意味そんなつもりで取ったわけじゃないんだよな、いいキャッチャーだったら嬉しいなぐらいの気持ちで取った選手がこれだけ強いとなってくるとなんかすごい嬉しいところがありますね。はい、さあここを本当に大切にねやっていく実況にしましょう、とにかくここを大切に見ていく。よし、土橋のスタミナが A になりました。で先発ピッチャーとして今育てていて、そうですね、まあ悪くはないんですけど、まあ球威を総合的に上げときましょうか。はい、さあ中田の翔也のチャンスが上がってくると打率打点にね、直結してくると思うので期待です。さあ横尾選手もサード適性結構上がってきていて、まあ、阿部選手は守備を頑張ってもらいます。でここはもう渡辺選手もしっかり守備を上げないとセカンドなんでね、はい、本当に若手の育成がどう進むかによって未来が変わってくるので、しっかりしっかり育てていきましょうと。白村選手総力 A はねロマンなんですけどね、ロマンなんだけどな、もうちょっと率を残してほしい。ただまだまだこれから上がってくるということで、はい、まあ、レギュラー争いがねかなり、すごいことになっているというところですね。ちょっとそうですね、では奥村はまあ来年からということにするか、これ俊足高田方って強いな。奥村、奥村もそんなにめちゃめちゃ期待して取ったっていう選手ではなかったんですが、待てよ、今ちゃんと OK になったかな、なってますね。はい、ここの土橋が変わっていれば OK ということで OK です。で今回前半戦は終わらせたいということでいきましょう。いやレギュラー争いがすごい、でさっき調査したのがうわーこれはいこう、これはいこう、300以上はやばい、これは強い、もうこれはドライチいきます多分。あーでもまあ競合によるっすけどね、まあ高卒ばっかり取るっていうのもなんか違う気がするんで、ある程度今も勝ちたいですし、サード1番の補強ポイントでもあったので、まあちょっと考えます。でもちょっと高卒の外野手も普通に強いなっていう、あと外野が欲しいなっていうのもあったのでやっぱりちょっと考えておきます。いやーでも強いな。であとこの玉田もちょっと調査しておきたい、まあ、現状いる選手だとこの辺りかなと。まあただとりあえずまずドライチをもう発掘できたんで OK です。超ドライチ候補2人ナイス。そして前半戦をでは今回終わらせて終わりにしましょうかというところで、
まずはオールスターのファン投票の結果でも見ておきましょう。はい、こんな感じです。坂本選手がやっぱ取ってます。あ、セリーグで柳田選手が取ってない、怪我したのかな。うちからは西川選手だけかな。あ、石川投手も選ばれてますね。はい、西川選手は初選手じゃないかということで、前半戦のうちの成績を確認しておきますと、まあ、23盗塁素晴らしいですね、前半戦だけで。太田大選手もっと走ってほしいんだよな、積極盗塁にしようかな。はい、もっとできる選手ですね。はい、近藤選手が今怪我中ですが3割しっかりで、中田の翔選手が今年は調子がいい。横尾選手もはまあまあ21本で2割5分だとまあまあだと思っています。まあエアーズはキャッチャーなんでこんなもんでしょう。渡辺選手もまあまあか。白村選手がダメだったっすね。あ、だからベストオーダー変えよう、変えときます。ここ白村選手指名打者じゃないで、さっき万波選手を使った結果、万波選手が打ってないな。新垣ね、いやー、これはもう奥村行こう、奥村行きます。あー、でもまあそんなにパワーはないけど、まさかのまさか、おそらく奥村を次回ちょっと指名打者で使っていくと思います。どうやって打順とかねやるかはまだ考えてないですけど、あと誰を2軍に下げるのかというところで、そこを要検討しないといけないですが、阿部選手がね意外と試合出てないんですよね。スーパーユーティリティでもで何でも使い方あるかなと思ったんですけど、7試合か。あ、でも向田はもっと出てないな。じゃあ新垣がいれば、でもそしたら新垣、新垣はスタメンで出るときとかはキャッチャーがいなくなりますもんね。ただ一応近藤選手もいるしみたいな。じゃあ向井田の代わりにそうします。奥村を入れて、で奥村をちょっと指名打者で使ってみます。これで成績残せばそのまま奥村という形でねいきましょう。ただそんなパワー高くないんでね、そういう意味では白村選手とか足もあるし、そこまで考えると率だけじゃない美味しさはあると思うんですけど、ちょっと率が悪すぎるということで、まあ白村選手と谷口選手代打持ってる、代打で阿部選手も代打いけるし、新垣も代打いけるしみたいな、お任せにしとこう。でここ代打で、この3人お任せ起用みたいな感じで、守備、ダイソーというような形でちょっと頑張っていきたいなと思います。 OK というわけで、これでね後半戦戦っていきましょう。今回もご視聴いただきありがとうございました。この動画が良ければぜひともチャンネル登録と高評価をよろしくお願いいたします。さあここからあの最強楽天に勝つためにはどうするのかというね、カードの切り方しっかり考えていきたいなと思っています。太田大志選手が能力落ち始めるので、これの後釜作りは大変だな。でも実は奥村が後釜にならないかな。なんとかね頑張って育成していきましょう。ではまた次回の動画でお会いいたしましょう。アディオス。